皆さん、こんにちは。80歳を間近に控えた今も現役の女優として活躍する倍賞千恵子さん。芸能活動は順風満帆そのものですが、プライベートは波乱万丈でした。そんな倍賞千恵子さんに以前衝撃的なニュースが発表されたことがあります。今回は倍賞千恵子さんの死亡説、就活や極秘通院、高倉健さんと交際、子供いない理由について紹介します。名前、倍賞千恵子。生年月日、1941年6月29日。出生地、東京都豊島区西巣鴨。血液型、 B 型。職業、女優、歌手、声優。ジャンル、映画、テレビドラマ。活動期間、1954年から2024年2月8日の第66回ブルーリボン賞受賞式には司会として登場している倍賞千恵子さん。過去に死去したという噂が流れてきたのです。その原因は2019年1月26日に倍賞さんが22日に前立腺がん多臓器転移のため死去したというニュースが流れたことによるものです。ただしっかり記事を見てみると、倍賞千恵子さんが死去したのではなく、倍賞千恵子さんの弟で元日産自動車硬式野球部監督である倍賞明さんが74歳で死去したというものでした。びっくりした人がしっかりニュースを見ていないために死去したという噂が流れてしまったのかもしれませんね。高齢ながらも元気に活動している倍賞さんですが、最近は就活や極秘通院をしているのではないかという話も出てきています。映画、お父さん、チビがいなくなりましたの撮影が行われた際に、出演者の倍賞さんがスタッフとの食事会で、この作品が最後かなと漏らしていたそうです。61年に銀幕デビューし、男はつらいよシリーズでは桜役を熱演、数々の映画やドラマで名演を披露し続けてきた倍賞さん。ただ2001年には乳がんが発覚しており、密かにタクシーで都内の病院に向かっているのを目撃されているのです。近年は17年公開の映画世界で一番美しい村でナレーションを担当、定期的にコンサートも行っているのですが、表舞台で見る機会は減っているように見えます。まず映画の食事会で飛び出したというこの作品が最後発言の真相について、倍賞さんは、いえいえそんなことはありませんよ、撮影中は気持ちが前に出ていましたからね、女優を引退する気はないですよ、公開はまだ先になりますが今も次の作品に出ています、今後もライブ出演を控えていますしね、と就活については特に考えていないと語っています。この作品に女優人生をかける、そんな気迫で撮影に臨んだことが別の形で伝わってしまったのかもしれませんね。また病院については定期検診です。昔からよく通っているので体も年相応には元気ですよ、と体も特に問題ないと語っています。まだお元気だということで安心しましたね。そんな倍賞さんは過去に俳優高倉健さんとの交際を週刊誌で報じられています。報道記事によると、午後8時半頃エキステーションのワッペンを貼ったつばびろ帽をかぶった高倉さんが三菱の車に乗ってマンションの駐車場に入ってきたそうで、通い慣れているような感じで迷わず駐車スペースに車を停車。管理人も高倉さんの車を見るやさっと飛び出してマンションのエントランスを開け、エレベーターを1階に呼んで開くボタンをずっと押して、高倉さんが来たらすぐに乗り込めるように待っていたと書かれています。この報道が出た翌週、高倉さんは急遽エキステーションの撮影中、ロケ地だった北海道留萌で記者会見を開かれると自分が決意する前にマスコミに先取りされてしまったことが心外だったようで、今後は二人の仲がどういうふうに進んでいくのか私には全く分かりません、
二人は仲の良い友達なんですと、あくまで友人関係をアピール。記者たちが質問しようとすると、関係者にせき立てられるように会見場を後にしています。しかし実際のところどうだったのでしょうか。映画関係者によると、倍賞さんと高倉さんが1977年幸福の黄色いハンカチ、1980年遥かなる山の呼び声、1981年エキステーションと立て続けに共演したことで仲良くなって交際に発展したことは映画界では有名で、結婚してくれたらいいなという雰囲気があったのだそうです。ただこの報道が出た後、高倉さんは倍賞さんのマンションに行くことができなくなってしまい、倍賞さんの所有する箱根の別荘であったりするほか、愛車の三菱パジェロの窓にスモークを貼って車内が見えないようにし、デート車として使うなど工夫されていたようですが、結局報道が出てから3年ほどで破局したと言われています。しかもエキステーションを最後にお二人の共演もなくなっています。ちなみに2014年11月に高倉さんが他界し、翌年の2015年10月25日には第28回東京国際映画祭で高倉健と生きた時代と題して高倉さんの出演作品が上映され、高倉さんを偲ぶ追悼特集が開催されているのですが、3作品で高倉さんと共演された倍賞さんは登壇すると、幸福の黄色いハンカチでの記者会見の時に共演の皆さんとお茶を飲みまして、そこで初めて健さんにお目にかかりました。その時武田鉄矢さんがいろいろ面白い話をしてくれて、みんなでゲラゲラ笑っているうちに緊張もほどけていったのですが、そんな中で健さんの第一印象はやはりかっこいいなでしたね。ただ現場ではやはり緊張しました。何せ私は目の小さいお兄ちゃん渥美清さんといつも仕事していましたから、対する健さんは眼力のある方というイメージでしたね。また私は夕張での回想シーンの出番がほとんどでしたが、最初にみんなで食事した後お茶を飲みに行くことになりまして、ちょうど雨が降っていたのですが、その時山田洋次監督が倍賞君、健さんのところに行って兄弟何人いるのか聞いてきてごらんよとおっしゃるので、でと思いながら健さんのところへ行きまして、そこでお話を伺っているうちにいつの間にかあいあいがさしていました。緊張していましたので、結局ご兄弟は何人だったのか未だによく分かっていません。夜健さんが喧嘩するシーンを見学させていただいた時はドキッとするくらい怖かったですね。本当に近寄りがたい雰囲気で、ここで見ていてはいけないのではないかと思い、そっと帰ってしまいました。エキステーションはすでに五社協定はなくなっていましたが、この時松竹から出演を反対されまして、直接お話しさせていただいてようやく出演できることになった作品でした。この時も健さん扮する主人公が私の丈夫を射殺するシーンの時、スタジオに入るなり張り詰めた空気が流れていて、とても近寄りがたい雰囲気だったのを覚えています。一方でやはり重要なシーンの際、暗がりの中で健さんがストレッチしている姿がとても印象的でした。でも撮影が終わるとお茶目なところもいっぱいある方で、何かの打ち合わせでお茶を飲んでいる時、健さんが急に時計をパッと外してコップの水の中に落としたんですよ。何してるんですかとびっくりして言ったら、大丈夫、防水ですと高倉さんとの思い出を語っておられます。また高倉さんが亡くなった時には動いている健さんの映像を見るのも辛かったですし、とても大事な方を失った思いです。渥美清さんもそうでしたけど、皆さん突然いらっしゃらなくなってと、しばらくは高倉さんの出演されている作品を見ることができなかったことを明かされるほか、山田監督が素晴らしい俳優は贅肉がないとよくおっしゃるんですけど、それは肉体的に太っている痩せているではなく、自信がない人ほど芝居で小細工をする、それが贅肉という表現になるのですが、その意味でも全く贅肉のない
芝居をされていたのが厚見さんであり、劉知秋さんであり、高倉健さんであったと思いますし、私自身そういう人間、そういう俳優でありたいと願っています、と。高倉さんが特別な存在だったことも明かされています。熱愛があった倍賞さんにも今は夫がいます。1993年、52歳の時に8歳年下の作曲家小六玲次郎さんと結婚されています。お二人の馴れ初めなど詳しいことは分かりませんでしたが、1986年に交際をスタートすると、当時小六さんには妻子がおり、不倫関係、その後離婚が成立し、めでたく結婚となったようです。これまで2度の結婚を経験している倍賞さんですが、子供はいないようです。1度目の結婚は夫の稼ぎだけで生活することは困難でした。そのため女優業を続けるために子供を作らなかったのでしょう。また2度目の結婚の時はすでに倍賞さんは50歳を超えていました。さすがに50歳を超えていると子供を作ろうとは思わなかったのではないでしょうか。子供を授かることのなかった倍賞さんですが、今はコロクさんと2人の生活を楽しんでいるようです。ここ数年はコロクさん名義の北海道の別荘で過ごすことも多く、仕事があるときは東京の自宅で生活を送っているそうです。倍賞さんは2001年に乳がんの手術を受けていることから、夫婦でチャリティーイベントやピンクリボン運動に参加しています。ネット上にはこういった活動での2人のツーショットの写真も多く出ていて、夫婦仲は良好と見受けられます。今後の倍賞さんの活躍もしっかり見ていきたいですね。いかがだったでしょうか。今回は倍賞千恵子さんの死亡説、就活や極秘通院、高倉健さんと交際、子供いない理由について紹介しました。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれたら嬉しいです。チャンネル登録、高評価もお願いします。それではまた。